それではここからのお時間はマネックス証券のチーフ外国株コンサルタント岡本平八郎さんにアメリカ株式市場の動向を伺っていきます。岡本さん、こんばんは。はい、こんばんは。よろしくお願いいたします。そうですね、今年初出演ですよね。よろしくお願いします、はい、さあ、今年岡本さんは初なんですが、マーケットとしては2023年入りして3週目となります。初めての週間下落を記録しそうな今週ここまでですけれども、まあ、米株市場いかがでしょうか。はい、これも皆さんが感じてらっしゃることだと思うんですけど、1月に入りましてからアメリカのマーケット雰囲気かなりこう変わってきましたね。で、そもそも去年の12月のアメリカ株なんですけど、こうもっとしっかりしたクリスマスラリーがあると思ってたんですけども、去年は数多くの株がかなり売られたということもあって、タックスロス乗りが年末まで続いたと。で、今年に入ってからその売られてきた銘柄が大きくリバウンドしているっていう展開が起きているということですね。で、S&P500 の方は年初からは 1.6% しか上がってないんですけれども、今お話をした去年下げの激しかったガファム系の例えばメタですとかアマゾン、あと NVIDIA といったの銘柄についてはもうすでに2桁の株価の上昇になっていると。で、投資家のセンチメントっていうのは引き続き良くないって言われてますけれども、10年債利回りが 3.5% 割れたということもありまして、今業績が赤字である、そのいわゆるハイパーグロース的な銘柄、去年株価8割9割下がったような銘柄も今年に入ってしっかりとこう息を吹き返しているというような状況になっています。で、あと、ビットコインっていう、といったその暗号通貨なんかも上がってますし、これまでのところ去年とは様変わりで、さっき清水さんもおっしゃってたと思うんですけど、リスクオンの展開になっているということです。で、あとアメリカ の昨年の第4四半期の決算発表が始まっております。で、大きいところですと銀行証券会社 の決算発表ありましたけれども、これは業界的に悪いというよりも、会社別という状況でありまして、JP とかゴールドマンといったところはよくそれほど良くない一方で、モルガンスタンレーですとかですね、シティというようなこれまでダメだったところの株価がしっかりという展開になっています。で、あとマイクロソフトに続いて、先ほどグーグルもレイオフを発表しているということで、グーグルの株価も約 4% 上昇ということで、非常にこうマーケット前向きにこう解釈しているという雰囲気がちょっと良くなってきている感じしますね。なるほど。これあれですか、年初にして何か変わっているということではなくて、冒頭のところで岡本さん、タックスパーパスのというか、ロス出しのため の売りがちょっと長引いてしまってというふうなお話をされてましたけれども、テクニカルな要因ですかね。今週なんかマーケット見ると、昨日は債券利回り上昇してますけど、基本的にはこう年初来ずっと債券利回りは下がっていく方向の中で、最初の2週間は株も上昇、今週はちょっと同じように債券利回りさらに一段と下げていく中で軟調な展開になったというふうなところで、ちょっとテクニカルな株の買い要因はなんとなくこう意気昇進しちゃったのかなという感じもしなくはないですけれども、お話した通り決算始まったばっかりですから、はい、これが結構相場をこう動かすということなんだと思うんですけれども、はい、あとはあれですよね、僕も昨年も11月ぐらいにはもうさすがにこうインフレもピークをつけて、マーケット交換し始めるんじゃないかなと思ってましたけど、それがなかなか起きないで、それがこう今年の1月にこう入り込んでこうマーケット交換し始めたっていうのもプラス材料になってますよね。なるほど、はい。で、これあれですね、今アメリカ株のお話をしてたんですけれども、はい、昨日のヨーロッパ株ですね、ヨーロッパユーロスーク600なんかは 1.5% の下げ、7日ぶりの下げで 1.5% は2月15日以来というふうな下げ、下落率になったんですけれども、ヨーロッパ株は年初来で比較的もう高い伸びになっていてというところがあって、一つはあれですね、2022、全体的に下げたんですけれども、特にヨーロッパでは景気後退懸念とかもあって、アメリカ市場に先んじるような形でもっと大幅なその下落に見舞われたというようなところがあるんですが、冒頭のところで岡本さんおっしゃったように、買い戻しといいますか、ポートフォリオの調整といいましょうか、いうふうなところが主体となってくると、やっぱりこう足りないものは買わなきゃいけないというところで、最も足りないのはヨーロッパ株みたいな感じもしなくはないんですけども、ちょっとそういう意味では、
アメリカ以外の株式市場 のキャッチアップというところが米株の魅力をちょっと削いでいるのかなという感じもしなくはないですけど、そういう観点からはどうですか。まあ、おっしゃった通り、その、ね、やはりこうマーケット そのファンダメンタルズ、長期的なファンダメンタルズが変わってないということであれば、はい、一時的な株価の調整というのはどのマーケットでもあるわけで、はい、おっしゃった通り欧州については、まあ、戦争をやってましたから近くでですね、そういった意味ではちょっとアメリカとちょっと状況違うというのことあったと思うんですね。で、まあ、結果として去年の10月からですと、はい、ダックスですとかキャックスなんかも、はい、2桁後半で上がってますし、でこれは決して欧州だけじゃなくてアジアの方もですよね、今年に入ってハンセンですとか、はい、中国の H 株指数、はい、こちらも2桁の上げとなってますので、はいはい、まあ、こちらは中国のいわゆるそのリオープニングっていうのを交換してるということなんで、はいはい、まあ改めてこう世界を見てみると、まあ、下がったところが戻している、うん、でじゃあアメリカが今年ちょっと、まあ年初からだと 1.6% なわけですよね。そうですね、はい、ね、はい、なんですけど、まあ、なんていうんですか、キャッチアッププレーをアメリカやるって、加えてその決算発表が今控えてますから、はい、そういった意味ではちょっとスタンバイしてるっていうところもあるんだと思います。なるほど、まあ、ちょっと昨日なんか見ますと結局あれですね、ターミナルレートといいましょうか、政策金利の上限はどの辺なのか、まあ、5% はいかないだろうっていう市場と、いや 5% 超えていくんですよっていう FRB 等というようなところ、ちょっと、意見の差といいましょうか、埋めざるものがちょっとあるようなところがあって、そういう中で、まあ昨日、まあ、特に製造業なんかを中心にちょっと失速の懸念が出てきているということになってくると、ソフトランディングなのかハードランディングなのかなんかというようなところもあって、なかなかちょっとこの辺の材料は致し返しているような感じに、ファンダメンタルの材料になってきているような感じがしますけれども、ちょっとトレードはしにくいですね。しばらくはあれでしょうか、決算もあるのでちょっと状況を見ながらということになりますか。はい、それはもうおっしゃる通りだと思います。ああ、ちょっと中長期的なその目線でということでお話をさせていただきますと、はいはいはい、今のアメリカ株っていうのは、はい、あくまでも長期的なブルマーケットの途中 の、 そのシクリカル、うん、周期的なベアマーケットの真っ只中っていう理解なんですね、はい。でただこのシクリカルなベアマーケットがどうやって終わったかっていうのを確認するかというと、はい、これは S&P500 でいうと上値、抵抗線3950、はい、これ40週移動平均線です。それから4100、はい、これは昨年12月の高値ですけれども、はい、このレベルを超えてマーケットが維持できるかっていうのが非常にこう大切なポイントなんですね、はい。なのでそこが起きてくると、ちょっとテクニカルに、はい、マーケットの参加者が少しこう気持ち的に楽になってくる、これをこうちょっと、はい、待ちたいなというか見たいなという感じであります。なるほど。今週はあれですね、なんで4000ポイント今日足の S&P ご覧に入れてるんですけども、4000ポイントを絡めるような展開もあったんですけども、4000を超えてという形にはならずということで、ちょっとあれですよね、ヘッドルームというか上値のところがあまりない、うまく展開できないというような1週間になってしまいましたね。うん、まあ、もし清水さんこう日々こう見てらっしゃるから、はい、やっぱそういうの気になるんでしょうけど、はい、ちょっと長期的なこう目線で見るともう、まあ、とりあえず決算をこなさなきゃいけないっていうことなんだと思うんですが、はい。まあ、これはですか、じゃあこの辺のところで何ですかね、持ちこたえているというのは今、まあ昨年からのちょっと下落相場の、なんすかね、下落トレンドを吹っ切るためには4100ですとかその辺のところを超えていかなければいけないというふうにおっしゃいましたけども、ちょっとこの辺のところはちょっと時間をかけながらというふうな感じになってくるというふうな見通しですね。じゃあそうですね、そうですね、うん、であとその今年の見通し、私僕は年末 S&P500、4300、はい、というふうに見てました。ですから年初からすると 12% の上げをこう見ているんですけれども、はい、でそのこれは今年の S&P500 の EPS、 それから来年の EPS を使っての、まあ、バリエーションなんですけども、はい、で前半につきましては、はい、次のスライドがありましたね、
今まさに決算発表が行われております。はいはい、この赤で囲んである9449の2022、これ、第4四半期につきましては久しぶりにこう減益なんですよね。はい、マイナス 2.7% と、ね、はいはい、で1級についてはマイナス 1.6 とで、はい、第2四半期についてもマイナスで 2.7% なんですが、はいはい、これをこう乗り越えると次は第3四半期ですとプラス 4.3、 そして次 9.4 とですね、で次 11.5% と2桁が見込まれているということですから、はい、この今年の前半なんですよね。はい、ちょっと気をつけなければいけないのは。なるほど。あれですね、ちょっと今日まあ、決算発表行われていまして、市場というかアナリストも動くんですけれども、先ほどゴールドマンサックスなんかも結局なんか6% ぐらいの下げを今週経験したりとかして、期待を裏切るものに対してはあまりこう容赦がないような感じもしなくはないんですけれども、うんうんうん、どうなんでしょうか、これ、足元第4四半期の決算発表が行われている足元、そして第1四半期も収益については売上については減収予想ということになってくると、ごめんなさい、収益については減益予想ということになってくると、ちょっとあれですね、ボトムを今年の最初の方のところ、前半のところでつけられるかどうかということは、逆に言うと年後半のところ悪くないんだよというような、シナリオが描けるかどうかというところが、まあ、2023ポイントになりますね。うん、おっしゃる通りなんですけど、でも同時にですね、先ほどお見せしたデータっていうのは、これマーケットはもうすでに知ってるわけですよ。はいはいはい、ね、これ我々だけが特別に知ってるわけではなくて、はい、これもパブリックの情報なわけですから、はい、そういった意味ではそのマーケットって半年から1年先を見るっていう習性もありますので、非常にこう効率的で、うんうん、特にアメリカのマーケットそうなので、うん、そういった意味ではですね、これ織り込んでいる可能性もあるわけですよ。なるほど。加えてですね、僕もその前半弱いんではないかとは思っているんですけれども、はい、結構これってもうコンセンサスになっちゃってると思うんですよね。はいはい、ですからコンセンサスが常に間違うということを考えると下がりそうで、そんなに実は下がらない可能性もあるなというふうにも思ってます。はい、なるほど。これ、はい、はい、どうぞ。あ、ごめんなさい。いやいや、どうぞ。あともっと言わせていただくと、はい、今年って大統領の4年サイクルの3年目ですよね。はい、で中間選挙あって去年、はい、で翌年ということで、その4年のうち今年一番株が上がりやすい年であると、はい、あ、大統領ということで、ね、はいはい、で加えてですね、これ1931年からっていう非常に長いこれまでのデータなんですけれども、はい、S&P500 が下がった年の翌日にマーケット上がった確率って7割なんですね。あ、翌年、あ、そうですね、はいはい、2年連続では年間下がらないというあれですね、はいはい、で平均で 9.9%、うん、まあ、約 10% ですよと、うん、でところが、うん、去年のように中間選挙の年に下落した年の翌年に上昇した確率って8割なんですよ。なるほど。さっき7割でしたけど8割、確率高くなるんですね。はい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 、でかつ平均で 18% 上昇してるっていうんですね、これまでね。はい、あと中間値を使うと 26% なんですよ。はい、というような歴史もあり、はい、まあ、今年、はい、去年みたいなウクライナ情勢、はいはい、ブラックスワン的なイベントがなければですね、はい、思ってる以上に今年は良い年になる可能性があるのかなと思ってます。なるほど。まあ、ちょっとあれですね、ブラックスワン的なこうマイナスシナリオが発生したのが2022だとすれば、まあ、ブラックスワン的なプラスシナリオが発生してほしい2023ということにもなるかもしれませんけども、そうですね、それは理想的ですね、とてもね。全体あれですね、2022、まあ、全体としてちょっとアメリカ市場もそうですけども、まあ、2桁というか 20% 近い下げになって、まあ、米株のビジネスをやっている、特に赤岡さんのような方にとっては2022、まあ、私も含まれるかもしれないですけど、2022は結構辛い年だったんじゃないかなっていう感じはするんですけれども、2022はどんなことをお考えになった、だったんですか。2020年ですか、昨年ですか。はいはい、いや、もう本当おっしゃった通り、とても大変な年で、特に僕の場合、年末にコロナもかかってしまったんですから、大変だったんですけれども、はいはい、まあ、一方でいろいろと、まあ、新しいいろんなお誘い受けたりとか忙しかったんですけど、はい、やっぱこうマーケットがあんな感じだったんで、はい、毎朝起きると、はい、やっぱり正直言って辛かったですよね。あ、ただ、はい、ただですね、はい、僕も1987年からこの、ま、アメリカのマーケットを絡んでまして、社会人になって、
アメリカの証券会社入って、これ87年ちょうどニューヨークでブラックマンデーがあった時に、10月、ウォール街で研修受けて、受けてる真っ最中だったんですけども、はい、まあ、株が大暴落で、あの時ダウが1日で 22%、 1日で 22% 下がりましたね、はい、であの時こう昨日までいたトレーダーがそのいなくなったわけですよ、うん、いわゆる社会人1年目でアメリカの企業もう非常にこうラディカルな首切りをやるんだっていうのを見まして、はい、怖いなって覚えてるんですけど、まあ、その後アジア金融危機ですとか、はい、IT バブルとか、はい、リーマンショックとかあって、はい、株は暴落したわけじゃないですか、はい、でも必ずあの後マーケット戻してますよね。そうですね、はい、なので、はい、そういうことを自分に言い聞かせて、うん、まあ、大体10分ぐらいすると、まあ、マーケット下がったのを朝確認して、うん、10分ぐらいすると、うん、あ、まあでもこれってあることなんだと、うん、こう自分をこう説得するっていうのを毎日やってたって感じです、去年はね。なるほど、まあ、これあれですね、あの4000ポイントうんぬんかんぬんのところ、まあ、日々のものを見ているとというふうな、先ほどお話ありましたけど、結局はあれですね、でもそういうものを見て、まあ、岡本さんも見ざるを得なかった2022、でも10分するともうちょっと長いタームでそれを消化して、まあ、あの飲み込んでいくと言いましょうか、あのいうふうな作業をして、そういう朝のラジオ体操みたいな感じ の, あのことだったのかもしれないですけどじゃあ2023ですけれども、まあ、ちょっとここまでの感触についてお話をいただきました、まあ、マーケット以外では2023何をしたいですか。マーケット以外ですか、はい、2023やりたいこと、ね、はい、やりたいこと、あの再来月僕も60になったんですけども、おめでとうございます。健康ですね、やっぱり健康、はい、健康、はい、それをこうあのもうフォーカスしたいと思ってます、まああのはい、特に今あの体制奉還じゃなくて体調方針にかかってまして、ちょっと辛いんで体制奉還健康って大切だなと、はい、それ全然違う感じですけどね、4文字ですけど、はい、今日ちょっと体調よろしくないので岡本さん、あのいつもはスカイプであのやってるんですけど、今日ちょっとお電話で失礼してください。状況はどうなんですか、できないんで、はい、体制奉還はうまく行われてるんですか。体調方針だそうです、はい、大丈夫ですか。あ、おかげさまで、はい、大丈夫ですね。じゃあ、あれですよね、この時間、昨日のあのニューヨークの森さんもあの冗談をあの連発されてたんで、はい、少しぐらい冗談言ってなかったでしょう。森さんはもうジョークの男なので岡本さんも OK です。すみません、やりたいことですけど、はい、2023コロナで、あの海外行けなかったんで、はい、今年はあのアフリカに戻ってきたいなと思ってます。アフリカ行く、アフリカに戻る、なるほど、はい、なんかあれですね、今週でしたっけ、なんかあのアメリカのあのあれじゃないですか、イエレン財務長官とかもアフリカ行ったりとかするんですね。あ、そうですよね、まあ、中国と張り合ってるようなあのところかもしれない。アフリカは何ですか。アフリカの何、アフリカは何でアフリカですか。それはアフリカがあるから、それはアフリカにアフリカがあるからって決まってるじゃないですか。はい、何山岳部みたいなことやってるんですか。はい、お後がいます。いや、これラストフロンティアっていうふうに言われてますけど、アフリカはね、はい、ね、僕も非常にこうそう思ってまして、やっぱこう行くとね、すごく面白いんですよ、うん、すごく元気になるんですよね、うん、日本とちょっと日本とやっぱ全然違うんで、すごくこう将来を感じるので、はい、元気になって帰ってくるんで、はい、あのまた戻ってみたいなと思ってます、うん、なるほど、まあね、あの岡本さんはの100カ国をあのの踏破しなければいけないという、はい、あの目標もお持ちですので、うんうん、もうちょっとですね、100カ国そうですね、今これまで80なんで、はいはい、もうすぐですね、はい、アフリカは結構あの集まってますのでね、国があの効率的に、うん、あの国の数を稼げるかと、いやいや、そう近くないですから、遠いですから、それぞれ、はい、いうふうなところがあるかもしれませんけど、はい、ヨーロッパの一部にもそういう美味しいところがありそうな気もしますけど、はい、あ、そうですよね、はい、わかりました、ちょっとお大事にしてくださいね、またあの今年もよろしくお願いいたします。はい、今年もよろしくお願いいたします。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。はい、マネックス証券の岡本さんでした。岡本さんでした。はい、ということで、それでは個別いきましょう。はい。